ダイエットにおすすめプラスリラックスもできる美味しいお茶を選んできました。業務スーパーで買えますよ。では早速3つご紹介していきますね。では1つ目です。こちらです。見えますか？これくらいかな。日東紅茶さんのノンカフェインハーブバラエティパックなんです。でこちらバラエティというだけでですね、3つ種類が入っているんですね。で1つ目ご紹介します。こちらが1つ目リラックスカモミールブレンドです。でこのカモミールの効能があなたのお体を温めてくれますから、もうこれはダイエット効果が高いこちらになります。しかも、こちらですね、リラックスというだけであって、甘い香りのカモミールにペパーミントをブレンド、毎日の生活でストレスを感じた時におすすめです。でもまさにおすすめのお茶なんですよね。で2つ目はこちら、ビューティーローズヒップブレンドが入っています。でこのローズヒップはビタミン C がすごく豊富なんですね。そのことであなたがこれを飲むと脂肪燃焼効果がアップして、まあ、イコールダイエット効果にもつながりますよってお茶なんです。でこちらはですね、ビューティーローズヒップブレンドと書いてあるぐらいですけど、美容にもいいんですよね。で古くから、美容と魂に良いと言われるバラの実にハイビスカスをブレンド、爽やかな酸味が特徴で揃っています。で本当酸味がね結構強くて、美味しいです。酸っぱいなーっていうあのお味になっています。でちょっと酸っぱみが気になる方はちょっと少量の蜂蜜を入れて飲んでみても美味しいですよ。まあ、カモミールもそうですけれども蜂蜜入れても美味しいと思います。では3つ目ご紹介しますね。でこちらがですね、リフレッシュペパーミントブレンドです。でこちらのペパーミントの効果なんですけれども、実は、ね、冷え性の改善の効果があるんですね。あなたがもし冷え性であれば、そのどんなにダイエットを頑張ったとしても、そのなかなかその痩せる体質になることができないんですね。やはりしっかり平熱が、まあ、36.5 度ぐらいしっかりないと、そのダイエットしてもなかなか効果が出ませんから、もしあなたが冷え性であればしっかり冷え性対策、解決策に向けてですね取り組んでいただきたいなと思います。でこちらですね、リフレッシュペパーミントブレンドは人気のペパーミントにレモンバームをブレンドということで、もうとにかくね爽やかな香りで、もうこちらもリフレッシュにもいいと思うんですね。本当に気分もリフレッシュしたいな、もうイライラとかした時にはこのペパーミントブレンドおすすめですね。なのでまとめますと、今回のこちらのハーブティーバラエティパックのお茶は、まずカモミールはリラックスしたい時で、ローズヒップは、まあ、ビューティー、まあ、綺麗に、ね、なりたいなっていう時、そしてペパーミントはリフレッシュしたい時を選んでいただいて、美味しく召し上がっていただきたいなと思います。私もこちらのノンカフェインなので、夜にねよく主に飲みますね。カフェインだとやっぱ夜飲みたくないじゃないですか。なのでこういったちょっとほっと一息ね、一日頑張った後にノンカフェインのハーブティーでふーっとリラックスしていただくと、それだけでやっぱり自律神経も整います。でその結果あなたの腸がですね、やっぱりリラックスした時に一番動くんですね。で腸内環境が良ければ自然と痩せ体質になることができますから、ぜひぜひ、まあ、おすすめは夜のお時間に召し上がっていただきたいなと思います。では早速2つ目ご紹介していきますね。私が見つけたのはこちらです。こちらもですね、同じく日東紅茶さんが出していらっしゃるカフェインレスアールグレーティーです。で普通アールグレーティー、まあ、紅茶ってカフェインなんですね。でこちらはなんとカフェインレス、もうほとんどカフェインが入っていないように作ってくださっているっていう、ね、すごい紅茶なんですよ。で何が安心で、私カフェインレスって結構薬品使ってカフェインをこう取ってるお茶があって、こうあんまり進んで飲みたくないなと思ってたんですけれども、こちらはいいんですよ。化学薬品を使用しない方法でカフェインを取り除いていますって、もう公言してくださってるわけです。だから美味しく安心してお召し上がりいただけます。本当に安心ですよね。でこちらのまたアールグレーの香りが私大好きで、もうこの香りをそのもう嗅いでるだけでリラックスできるんですね。もうそれぐらい好きです。でベルガモットの華やかな香りと柔らかな紅茶の味わいをお楽しみいただけますということで、しかもノンカフェインです。ですからこちらも夜飲んでみてもねいいと思うんですよ。こちら
そうそう、お月様の絵を描いてあるぐらいですから夜にも飲めますということでですね、そう、カフェインが気になる方とかお休み前のリラックスタイムにもおすすめということで書いてあります。私も本当そうだなと思います。ですのであなたが一日頑張ってちょっと紅茶飲みたいけど夜どうしようかなっていう時はこの日東紅茶さんのカフェインです。しかもベルガモットのもう本当にこうリラックスできる香りで癒されながら一日を終えていただいてもいいなと思います。私も先ほどのこのハーブティーとセットで包帯で飲んでいます。では3つ目ご紹介していきますね。こちらも、日東紅茶さんが出している生姜紅茶のティーパックタイプなんですね。でこちらがですね、国産の粉末生姜が入っているんです。もう安心ですよね。こういったあの味付きのって結構香料がね入ってることがあって、もう香料が入ってますし買いたくないんですよね。あと余計な添加物がいっぱい入ってたり、こう粉末状のものに多いですよね。ああいったのは私はもう買うことはないです。もうそれぐらいやっぱり添加物というのはあなたの腸や肝臓をもうとにかく弱めてしまって、結果せっかくダイエットしたとしてもなかなかその痩せ体質にね生まれる変わることがこうできないんですね。なのでぜひぜひこういった無添加で体に良いもの、またプラスリラックス効果があることで、そのあなたの自律神経がこうバランスが整って副交感神経が元気になって結果腸をいっぱい動かしていただきたいなと思います。でこの生姜紅茶のティーパックなんですけれども、こちらですね、生姜の辛みと紅茶のコクが調和した自然な美味しさということでね、これも美味しいんですよ。で私手作りするときは本当しっかり生の生姜を吸って作ることもあるんですよね。ただやはりちょっと手間もかかりますし、あ生姜が切らしてたっていうときはこちらパッと作る、しかも国産生姜ですからもう安心ですよね。こちらを飲むことがあるんです。もちろんこれ無香料なんですよね。でこちらはただノンカフェインではありません。紅茶になりますがカフェイン飲料ですから、ちょっとこう夜飲むのはおすすめできないですね。だからしっかり朝飲んでいただいて体を温めて代謝を上げていただいて一日過ごすというのもいいですし、またこの生姜の効能がすごいんですね。お食事と一緒に召し上がると良いなと思います。なぜかというと、そのあなたが例えば、パンとかパスタとかその血糖値がこう急上昇する食べ物を取られた時に脂肪が一番たまるんですよ。でその血糖値の急上昇を抑えてくれるのがこの生姜なんですね。もちろん紅茶もその効能があります。でまた脂肪燃焼効果もありますし、体も温めてくれますし、むくみなどの改善、デトックス効果、どんどん老廃物を出してくれる効果も生姜にはありますから、もうダイエットにはもう最適なのがこの生姜紅茶。ただし先ほどもお伝えしました通りカフェインなのでちょっと飲みすぎは注意ということで気をつけてくださいね。さあいかがだったでしょうか。今回はダイエットにおすすめ、しかもこうリラックスできるお茶を選んでお伝えしてきました。このようにこのチャンネルでは様々な腸活法、健康法、ダイエット法をお伝えしております。そのことであなたが健康的で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録していただきまして、どんどんご参加ください。私とても励みになっておりますし、本当に嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。